モーニング編集部の山本です。モーニング編集部の広谷です。モーニング編集部の小松と申します。モーニング編集部の福島です。これ僕が担当しているゴールデンゴールドっていう作品の多分連載が始まった時から作ったやつで、なぜか3体ぐらいいて、これだけが折れてないです。ここが全部すごいここが折れやすくて本編でも折れるシーンがあるんですけど、全部折れてるんですけど、これだけ折れてない完璧な状態のやつ持ってきました。完全体の、自分メモマなんで付箋もいっぱい使うんですけど、いっぱい書くときはただの紙に書いてすぐ貼るんですね。なんですぐそばにこれが欲しくて、会社の備品を最初使ってたんですけど、ある日出社したらなくなってまして悔しいんで市販のものを買っていろんなステッカーを貼って差別化している、そんな感じです。はい、担当作のアクスタとかをやっぱ置いてると楽しい気持ちになれる。結構デスクにいる時はテンション上げたいので、少しでも楽しい気持ちになれるものを置いておきたくて、でこれとかは新人の作家さんと始めた連載が映画化して、でその子の地元で飲んでた時に本当に小さな居酒屋のお母さんがテレビでその映画放送されるって見たよみたいな、誰も知らないところから始めた漫画がこんな彼女の地元の漫画とか普段読まない人にまで知られてるっていうので感動して、でその時飲み屋にいたおじいさんがくれたクマが担当作と何の関係もないクマなんですけど、ちょっと思い出として、もうちょっと暑がりで、もう暑いなとか思いながらとか、不快だなとか思いながらやるのができるだけ下げたくて、扇風機回してると快適な風が来るので、快適な気分でちょっとしたパソコン作業とか仕事ができるので、通年置いてますね。これより大きいとやっぱちょっとやばい人だと思われる可能性があるのでこれぐらいのサイズで収めてるって感じですね。ワイヤレスイヤホンですかね。これが一番使ってるものな気がしてて、打ち合わせする時もこれでだいたいリモートで打ち合わせをするんで、毎日使ってて、毎日ちゃんと充電して持ってきてます。で入稿とか事務作業する時はこれを入れて他の音を入れないようにしてやってます。これは皆さん必見です。これジャック術という東映という映画会社がありまして、ポスターなんかに書くキャッチコピーをずっと担当されてきた関根さんという方が、インタビューされた本なんですけど、仁義なき戦いとか、多分海外の方もご覧になったことあるんじゃないかなと思いますけど、そのスピリッツに共感して作品を面白くできるような言葉が紡げないものかというふうに自分を鼓舞するために読んでますね。はい、これやっぱ入稿とか考慮するときに漢字がモーニングってソウル美じゃないので常用外の漢字だけルビ振るんですけど、どの漢字が常用外でどの漢字がそうじゃないのか一生覚えられなくてずっとこれ見て、これがないと本当にはちゃめちゃなルビ振っちゃうので、これずっと見てます。ハサミとかペンとかの文房具、マーカーで引いたりとかすることがたまにあるので、マーカーと封筒とか作家さんに物を送るとかっていうことは結構あるので、その時にもうささっと書いた方が楽なので、その時に使う筆ペン、あんまりもう最近使わないですけど、そのラフを作ったりとかちょっと切り張りする時に使うハサミと、一応ペンのスペアとか、あと何かあった時のための一応こういう十徳ナイフみたいなものも一応入れてはいます。ちょっと危険な男っぽくやってますけど、段ボールを切るとか何か荷物とか届いたりとか、そういう時にここだけは使ってます。あと残りの9個は何も使ってないですね。そうですね。あんまり他の本は置かないです。置き出しちゃうと多分収まらなくなっちゃうなと思うんで、電子で読むか家に持って帰って読む感じが多いかなと思います。はい。会社の机はある程度会社での仕事を個人的にはできるだけ最低限にしたいところもあるので、机のやる仕事なので自分の本棚机の上に置いてるのは今連載してる作品しか置いてないです。一応資料としてとかで
自分の机周りに、ロッカーがあったりするので、そちらの方に収納はしてたりしてますね。これ単行本、自分の担当作の新しめのやつを置いてて、古いのもいっぱいあるんですけど、なんかそうするとすぐ溢れ返っちゃうんで、新しめのだけ置いて、打ち合わせしてる時とかにこのシーンどうでしたっけっていうので戻ったりとかするために置いてるっていう感じですね。これは最近担当しているダンドーンっていう作品がなんかスピンオフで同時連載でサガドーンっていうサガ編を始めたんですけど、2本同時連載してて、なんかこの鉄人安美子ってこれ作家さんの名前なんですけど、このコピーがめっちゃ好きなんで、なんかずっと置いてみてるっていうやつ。これは今度先輩と一緒にやってる作品がドラマ化するんで、それの台本なんですけど、これは見せていいかどうかわかんないけど、これなんかかっこいいかなと思って置いてますこれはなんか唯一置いてるモーニングで、昨日何食べたっていう作品が入社する前からずっと大好きで、この号は2人が結婚式を挙げる回なんですけど、本当になんか何気なくモーニング読んでて、何食べ結婚式の回だと思って読んだら、もう編集部でめちゃめちゃ大号泣してしまって、なんか本当にびっくりしたというか、初めて職場で泣いた経験だったので、本当にすごい作品だなと思って見ると、これもなんかすごい元気になれるので、この号だけ置いてます。最近あんまり使ってないんだけど、これどうですかね。これデザインのサンプルみたいなのがいっぱい載ってるものなんですけど、デザイナーさんと相談する時なんかにこういう感じで、もちろんこれそのままやっちゃダメなんですけど、限られた色のデザインっていうことで、2色なら2色、3色なら3色だけでどう見やすくてかっこいいものにするかっていう例がいっぱい載ってるんですよ。もともと例えばイラストがあるものに色を乗っける時って、多分限られた色の方が整理されてていいんで、割とこれを参考にして付箋つけたりして、こんな感じどうですかねっていうのを提案するのに使ってましたけど、今はもうちょっと光量が中心になってるんで、置いとくだけにはなってます。はい、なんか入稿をこの iPad でするんですけど、これ原稿があって、なんかここにサブタイトルを入れるとか、ルビを入れるとか、そういうのをこの iPad で指示して書いて、製版所に送って、最終的に漫画雑誌に載るものができるっていう、この指定詞っていうのをこれで作ってますね。基本的にここに文字が入ってて、元から入ってる文字を、ここの書体をフォントをなんかこれにしてほしいみたいな指示をこうやって入れるみたいなのをやってます。印刷される前の状態のやつが出てくるって感じなんですけど、なんかそうですね、一番気をつけるのは、これが終わった後の作業で光量に回すんですけど、光量っていうのが間違ってるかどうかをチェックしたりしてくれるところがあるんですけど、光量の時にいろいろ直さなきゃいけないことがあると結構大変なんで、入稿の時にできるだけ最高の状態にしたいと思ってはいます。もう今本当に iPod でやることが多くて、多分皆さんもう良くも悪くもやってることがほぼほぼ同じだと思うんですね。ちょっとしたやり方の違いがあるかなとは思うんですけど、入稿作業としてここの例えばコマ必要ないなと思ったりとかした時に赤印を入れたりとか、ここにこういう文章を入れてほしいとかっていうこともやったりしてますね。基本的にこれを見ていただく感じの通り、別に会社の机でやる必要がないので、どこででもやれるっていうことがあります。で、会社の机でやらなきゃいけないことっていう風になるものが今正直あまりなくて、なので、僕の机もどんどんシンプルになっていく一方っていう感じではありますね。なんかでも結構全部 iPad の中に入ってて、文字のプロットを出してもらうことが多いので、結構プロット読んで思ったこととかメモしとかないとどんどん忘れてっちゃうので、なんか赤字入れて
でも恥ずかしいメモしたりとか、打ち合わせ中にどっかのタイミングで伝えたいっていうことをメモしたりとか、プロットとかない状態で下打ち合わせ的な感じで話してる時も結構その時に出たフラッシュアイデアとか、あと今後こういうのやりたいよねみたいなアイデアとかどんどん忘れてっちゃうので、全部常になんかこうずっと喋りながら書いて一応メモして、後々見返して、あの時ああいう話題ありましたよねみたいな感じで思い返せるように。これ一番使う機会が多いんで、これをどう使うかっていうことだけじゃ口頭で言うとですね、常用漢字というのが、これは文部省が決めているものなんですけども、その常用と書かれたものが、この中に赤い字で印刷されてるんですよ。で、それに関しては必ずルビというものをつける。漢字って読み方が死ぬほどある。一つの漢字にね。であって、で、その中で常用じゃない読み方とかもあるんですよ。で、そうじゃないものに関してはルビをつけなければいけない。この漢字をどう読むのかっていう。それを一つ一つ老眼をかけながら調べていくという。だから、正直、もうこれをやって5、6年になるけど、全く覚えないですね。で、また都度変わるんですよ、これ。文部省ので変えてくるんで。だから最新のものを買って対応していくという、そういう感じのものになります、これが。82ぐらいじゃないですか。91かぐらいデジタルの方が多いと思いますね。要はそのメモぐらいちゃんと書くのは、ほとんどのことは iPad でできるんで、それと携帯でやっていると思います。はい。もうほぼほぼでもたまにむちゃくちゃ修正お願いをとんでもなくしたい時とかには、正直アナログが必要になってくると思ってます。ちょっと古典的なやり方ですけど、ハサミでそのコマを切って、でそのコマをこう例えば下にあったやつを上に違うネーム用紙に貼ってとか、そういう大きな改造をお願いしたいなと思うときはアナログでお願いします。でもそこまでじゃない。さっきのなんかここのコマ取ってこれ入れてほしいぐらいとか、セリフだったらもう正直作家さんもこっちのが見やすいというか、スキャンして送る画像よりも綺麗なんで、できるだけデジタルでそういう風にお願いしてますけど、複雑だったりとかちょっと厄介な直しの場合は僕はアナログの作業でお願いすることがあります。だから割合で言うと、もうでも基本的に82、91ぐらいでデジタルかなと思ってますね。iPad ではね、もうほぼできなくなりました。最近は勘違いして紙でこうやるようになっちゃいましたんで、これは無理なんだっていうね、はい、完全に、はい、脱落はしてるので、老眼&でっかいモニターで、抗っているという、そういう感じですね。64か73ですかね。メモの関係はやっぱりどうしてもアナログになっちゃうんで、ただそれ以外の編集作業は相当デジタルオンリーですかね。ただ僕はいわゆるネームというやつはもう完全にプリントアウトしないと、もうその場で赤ペンでガーッとこう入れないともう全然打ち合わせできないたちなんで、それに関してはアナログ。切り張りするみたいなのも古い編集なんで割とやったりするんですけど、そのうちねデジタルでもできそうですけどね、こうやってスパスパスパッとこうできそうですけど、今のところは切り張り考えるとやっちゃおうかな、紙の方で。はい、3対7ぐらいかなっていう気がします。結構やっぱ私はスケジュール帳に全部メモしたりとかするので、ちょっと未だにアナログな部分もあったり、でも原稿の入稿とか打ち合わせとかは全部 iPad でメモしてたりするので、なんかもう作家さんも皆さんデジタルの方多いんですけど、出禁のモグラの先生とかアナログだったりするので、結構アナログ原稿を取り入って受け取って編集部で保存したり保管したりもするので、3対7ぐらいかなって気がします。下書きの段階ではなんか写真で撮ったものを LINE で送ってもらって一応見てるんですけど、原稿上がった時は作家さんの職場まで行ってその場で拝見してお預かりして、でもし何かあればその場でお伝えするんですけど、基本的にははいこんな感じです。
最近腰が痛いんで、なんか腰を矯正するシートみたいなやつを入れたいかな。すぐやれって話なんですけど、はい。そうですね。まあ大きな扇風機ですかね。まあでも本当にこうデスクにやっぱり痛くない人が許される社会になってきてると思ってるので、今後もデスクは最低限にして自分の仕事机、家の仕事机を充実させる人生を送りたいなっていうふうには思ってますね。なんか本当に体が限界が来てるっていうか、ストレートネックが本当にひどくて、巻き肩が改善したいので、目線の高さにある見やすいデスクトップ、モニターが暗くて結局すごい近寄ってこうやって見ちゃうんで、姿勢がどんどん悪くなってる気がするので、はい、見やすいモニターが欲しいです。はい。もう本当身も蓋もなく言いますね。モニターをもう一個欲しいです。添付されてる資料みたいなのを見ながらやりたいんですけど、プリントアウトするのがめんどくさいんで、こっちに出して参照しながらこっちで考慮したいっていう、このデュアルモニターやってる人もいてすごい羨ましいなって横で思ってるんですけど、机が乗るかなっていうのだけ心配です。ありがとうございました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 。